これすごくしあおんなすげえなこれそういう芸人おったよね。これなんかすごいここなんかこういう場所見つけたよ。なんかマリンのトトロ美味しそうよね。あ、さっき言った早っ、めちゃくちゃ早いじゃん。やばい、ロールプレイングゲームのこれロールプレイングゲームこれケツ出そうやけど、しかもロールプレイングゲームのやつやんそれ。村人とかに見つかるやつロールプレイングゲームのやつやん。疲れたみたいだ。いやーこれ、温泉に向かってる途中なんですけど、これ橋、ここの橋、すごいいいのがこれ、この川がね全体これ分かる。あ、ほら、いやーすごいわ。こんなほんと氷川キャンプ場の全体が見えるんで、これ良くないですか。近い。なんかだいぶなんか焚き火とか結構皆さん始めていらっしゃるみたいですね。なんか今時間帯14時か4時過ぎなんですけど、なんか本当ちょうど気候も、ね、いい感じですね。いい感じになってきましたね。ちょっとお風呂入って私たちも料理と焚き火しましょう。いやすげえ気持ちいい。あれ着火だよ。入ってないと中入ってねえか。点火式うんそこであれ、あ、そうね、皮膚希望、それで空気を送ってやったらより成長しやすい。それ伸びるけん。おお、ナイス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 、いいじゃん。いいね。もうどうせ、いや、いいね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 。着火剤使ったら結構簡単でしょ。正直なんかまあいろいろね、着火剤使わんっていう人もまあおるけど。あ、やべ。ああ、いい。いいね。いいじゃない？いい。
マジタンドリーチキン作ったらめっちゃうまそう。やばいわよ。めちゃくちゃうまそうだよ。いいね、いい感じ。あ、できるの？なんか消えてきた。ああ。なぜだ。もうちょっと入れていいんじゃない？マジであの人たちのタンドリーチキンうまそうよ。もらいてえな。マジであ、20分だから牛丼美味しそうよね。なんでなんか小さくなるよね。すごい試行錯誤してやっぱ火はね上に行くからね、ちゃんと中心に大きく束を作っていかんと、おそらく外に火が今逃げていくようなんだよね。よし、爆発的に火が大きくなる気がする。いい感じ。熱っ。あ、もう映ってない。もう映ってないよ。お？あ、この映ってないよ。あ、いいね。すげえ。そこか。いいね。これでもあんま近づいたらカメラやばいかも。めっちゃうまくできたわ。高くなってきた火が。すげえ。あったあった。火強くしすぎたもん。じゃあ一旦これにして様子見て。あ、でもいい感じになった。ちゃんとタワーになった。あちゃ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 ー。
火起こし成功。野菜を切る。見えます。見えるオッケー。マジでタンドリーチキンうますぎねマジで完全に仕事がなくなった。つまみなんかあれまあナッツとか出してなんか適当にパッシュ出してとりあえずインスタあげるわ。お前仕事せえやお前女子高生みたいになっとるやんお前30のおっさんの出たビールだけだときついよして数名ちょうだいっつうのにおい、曲がりせんべい炎って検索してうわっちゃキーマがあるよ全然ある